Hey guys, welcome to another episode of the Global Citizen. We are at Shin-Okubo. 私はね、4年間ぐらい東京に住んでいる。なのに今まだShin-Okuboのレストラン食べに行ったことがない。そう、今日はゆきさんと一緒に UFO Chicken というレストランに食べています。そう、よく、うまいですね。美味しいです。そう、よく SNS でこのレストランのビデオを見てから食べに行きました。いいですね、楽しそう。絶対にもし暇だったらここに行った方がいいね。これは何ですか？チーズチキン。チーズチキンね。今どこにいますか？今新大久保。新大久保ね。